どうもこんにちは。4番の団員戦、灰の色を緑にして打ってみます。トーン1曲、親は右、私ラス親。678見えるので、タイヤを3色ドラ1の方向に手を伸ばします。まだ捨て牌は特に平凡ですね。特に変則手だっていう注目すべきはいない。まあパーマンを引いてくれるかが鍵ですが、そこはわからん。まあみんな両面リーチの捨て牌なんで、自牌のポンか両面リーチのどっちかだなと。まあトンとかならポーンとされるかな。パーマンチ泣くとタイヤを3色ドライし残駆、まあ悪くはないですけど少し様子見たい。場が重い空気に包まれています。ここはドラを持ってきた。これで6チッパ終了です。もうタイヤをドラドラ、クイタンもあり。2と4からポンしてクイタンドラドラ残駆は十分にありです。右はなんだ。ここで仕掛けていく。つもぎりが続きます。自分が切った後に場が硬直すると何かとびっくりします。勝負に行くのか注目。果たしてここから追いつけるのか。あーっと、下茶軽快なつま上がり。静かなスタートになりました。下茶パク、まずは五本オール。レンチャン狙いの渋い上がり。あっさり積もってくれて助かったって感じですね。レンチャン狙いの 1500VS 面前リーチなんで。ただ親でも、親ならそれでも十分釣り合うかな。格好は良くない。トラは三蔵、上が変則手、左右は普通。プレイヤーこれで一歩前進。上はマンズか国士。マンズへ、マンズか国士なんですけど、マンズ溢れてきたんで、マンズでもない。ってことは、もう完全にトイトイ。ハイパイが完全にトイトイでメンツって一切見てないか。いやー、なんだこれ。ちょっと上の捨て牌を、クイタンを見る、クイタンドラさんみたいな手なら、こういう捨て牌は少し、手牌が全部チュンチャンパイのハイパイとかなら別ですけど、少し違和感あります。つもぎりが続きます。チュンが、ハクチュンあたりはまだありますね。手牌にもうすでにハイパイでチュンアンコ。チュンアンコのドラ2つ。そんな感じかもしれない。なのでもう役が確定していて、ハイパイで4面積見えるんで、もう感知いらねえと。チュン持ってきたら1回抑えるか。ああ、でも、抑えないで進めっていうつもしてくれてますね。プレイヤー、イーシャンテン。パーマンは2。あ、1。剥がり目薄いですね。パーマンから引いたらもうそっくり喜んでリーチですけど、リャンウマン引いても。出たー、下茶。これは思わぬ。あれ？え？うまく打たれてしまいましたね。いや、マンズの染め手ですね、なんですけど、4巡目にパーマン切れて方向転換なんですが、なんだこれ。すごっ。鎮逸にはいかなかったか。チュン切ってパーマンのくっつき転敗。最初にプレイヤーのハイパイはどうでしょうか。これは悪いですね。いや多分ソーズの鎮逸のことを言ってると思うんですけど、自敗がバラバラすぎるんで、ド
トラが3万です。なので、リーチ、シャア、ドラ1みたいな、に仕上がれば十分。次にドラでも重なればもう、まあ、仕方なしのチートイツ。おっと、ここでリーチ。プレイヤーが勝負に行くのか注目。イースーチーピン。ここから追いつけるのでしょうか。ただ、シャア2枚切って様子見ます。こんなリーチわからん。リーチは取ってる。なんだ。ピンズならばスーチーピン一択かなと。パーピンぶった切られて3ピン、まあ、ぶった切られてはいないか。まあ、リャンウーピンもあるか。リャンウーピン、スーチーピンの2択。その他で何かヒントになりそうな場所がない。各茶どのように打ち回していくのか。プレイヤーこれでリアンシャン点です。嘘は現物トン現物。各茶相手の出方を伺っているのか。急走とかローマンあたりは現物ですが、ローマン切るとマンズ全滅なんで、今後マンズつもぎりになります。ここで仕掛けていく。このまま静かに場がし、プレイヤー、ここはしか、ここでも仕掛けない。イースーソーはわかんない。無筋です。ウーパーソーも無筋です。まあ、この順目なんで、これから私がテンパって上がるは考えられないんで、まあ、折りでいいかと。チー、神茶、ここでチー。ここはドラを持ってきた。シャンテンには取らず、ここは流局だなと。制するのは一体誰なのか。ここは一歩後退。実際はイースーソー、左はウーソー、左は K 点か。ただ天敗の点でラスに落ちました。供託が1300円で、ここで1000点でもいくら上がって、現在のトップはトイメンです。勝負の行方はまだ分かりませんよ。2茶に上がっておきたい。対局の模様に注目してみましょう。まあ、こんな点差なんで、上がればトップ、振り込めばビリ。みんな同じ条件。ドラはシャア。これは先ほど切った牌。つもぎりリーチ、ドラ1で十分です。あわよくばリーピン、ドラ1。プレイヤー、これでリアンシャン点です。2差しとか いらないです。てんてんてん。場は膠着状態。ここ振りっちゃったんで、切る候補かなと。次スーピンから持ってきた時にどうしよう。ここはドラを持ってきた。まああとは両面埋めて、ここの2つ払ってピンフドラドラ。さあこの範囲に、ここはスルー。あとは両面引けるか。サブローマン、イースーソー、スーチーピン。まだまだ残っているが、トラのシャアが場に出ていないので、シャア掴みたくないですね。あーっと来た。シャアドラさん、インスタントマンガン。これは怖いよ。こんな点差で、こんな点砲みたいな点差で8000上がったらトップ、8000振り込んだらビリ。そのくらい極端に言ってもいいような。果たしてここから追いつけるのでしょうか。引くべきか。上からリーチ、少し場が落ち、右はドラポン。私はリャンシャン点なんで、ただ降りる牌があるか。二軒リーチかかってるみたいなもんなんで、ローピン
一応イーシャンテン、まあ、急走くらいは少し通るだろうなと思えるんで、今テンパったら追っかけリーチですが、ウーピンどうだ。息を呑む攻防が続いています。いやー、テンパったら追っかけるのか。お、下茶、これは思わぬ失点、うまく打たれてしまいましたね。ただ強託があるんで大きいですね。強託の方が点数大きい。まあ、右もドラポンした以上はもうロン食らっていいような打ち方してた方が個人的には筋通ってていいなと思うんで、悪い振り込みじゃないなと。この試合もいよいよオーラスとなりました。プレイヤーツモなら2000オール以上、ロンなら7700点以上上がればトップです。さあ、勝つのは一体どのプレイヤーか。7100点差、ドラリーチ、ドライチまでいければいいですけど、形悪いぜ。ペンチーマン、カンリアンゾーン、もったこの範囲に。ここはスルー。プレイヤーこれで一歩前進。いつもしてくれて一気にシャン点数は上がったんですが、チーマンがネックになってて、待ちがチーマンになるとリーチかけますけど、少し。よっしゃー、ナイス。ラチーソーか。まあ、ここが素直にジャントになってくれると、もうここ用済みなんで、ジャントになってくれると助かります。場は膠着状態。よっしゃー、ピンフ、ドライチ、ニックで連チャン取るか。難しい。リーチかけて一発でひっくり返しに行くか。いや、でもリーチだな。勝負したいな。リーチ。リーピン、ドライチ、ゴッパー。ドライチ。積もって、リーピン、積も、ドライチ、26オールで勝負あり。まあ、両面なんで、十分積もれるで、積もれるでしょうは言い過ぎですけど、積もりたい。お、上、上、テンパってんのか。かなり強いウーピン。一発でど真ん中の5。次の2。慎重に打っています。おっしゃー、見事なつも上がりでした。見事な上がりです。すごい、こんな僅差なんで26オール1回上がるだけでトップ取れるような、ものすごい何入するんじゃないかぐらいの。実際は何入はしない。逆転勝利、3800で1位。4茶もほぼ2万点で、半ちゃん一曲通して、みんな2万5000付近をうろうろと、1000点2000点のやりとり。その中で、26オールは大物手なんで、上がれて、無事トップ取れました。やっぱり、シャトーよりは、研究争奪を起きづらいなぁと、少し思える感じです。意外と、一回も打たない人多いですね。0.0 の人多いので、一回でもトップ取れば、維持はできるのかなと。まあ、無難にというか、最後、上がれればトップ。上がれないと、まあ、三茶とか、そういう勝負に、見事勝った、積もって1位取れました。まあ、せっかくなんで、ここ、A ランクになれば何かいいことあるかといったらないんですけど、全く。ないんですけど、単位戦をたくさん打っている都合上、まあ目に見える数字。まあ一番はこの伏流とか、あとは1位取ってレーティング上げたいとか、チップ増やしたいとか、目に見える数字を上に上げれるように、そこを楽しんでるみたいな感があるので、また打っていきたいと思います。今回も4マ3マ、いつも MJ 関係見てくれてありがとうございます。また、見てもらえるように、見どころ、または即興の何か、いい直感セリフ、そんなのを期待して、やっております。今回もどうも、ありがとうございました。